夏が来たので、車用にこのミニコンビ冷蔵庫を購入しました。このコンパクトでポータブルな冷蔵庫は、冷たい飲み物、ジュース、果物、飲み物を入れるために車に簡単に収まります。暑い夏でも涼しく快適に過ごせます。さらに、電力を節約し、静かに動作するため、便利で実用的であるだけでなく、非常に環境にも優しいです。自動運転ツアーと長距離旅行の両方に使用でき、2段階の冷暖房調整が可能で、暑い日に車から降りて氷水を買う必要はありません。いつでもどこでも冷たい飲み物が楽しめる。